ただいま前の踏切から警報を受信しておりますので、踏切の安全を確認するため、徐行運転しております。お急ぎのところ、誠に恐れ入りますが、ご了承願います。ただいま前の踏切から警報を受信しておりますので、速度を落として運転しております。